ジューズチャンネルラジオ工事現場のプレハブ小屋カッコ仮だけどね。さあ始まりました、工事現場のプレハブ小屋カッコ仮。このラジオは U 字工事さんが所属する事務所デューズの若手芸人スーパースーザフォンマシーンのター君とバジ豆腐の山口でお送りいたします。工事現場の休憩所プレハブ小屋で話すふわっとしたラジオです。なんか何そのなんか対抗してきますよね、やっぱカッコ仮。カッコ仮でーすみたいな。勝ってるでしょ、勝ってるでしょ。いやまあ僕今ちょっと気抜いてましたね、カッコ仮。確かにちょっと良くなかった。仕事をちゃんとしてください。いや仕事はちゃんとしてるんです。さあというわけで始まりましたけども、はい、今回はい、じゃあ早速ですけども、お本日の質問コーナーというわけで、はいはい、おいろいろお便りいただいてますので、お来てますか。はい、うん、いただいてますんで早速読んでいきたいと思います。はい、はい、ペンネーム、うん、くるくるパーマネントさんからのお便り。くるくるパーマネントさんですね。というわけで、いや思いつかなかったらいいよ。いやその現場のその職業決めてんでしょ。それ今日の基礎の鉄筋を組んでもらいましょう。大丈夫、くるくるって言ってるけどその基礎を任せて大丈夫だ。いやだから鉄筋組むときに番線でくるくる巻いて接続するから、あくるくる番線のくるくるって意味なんね。疑問持っちゃダメだよ。はい、はい、くるくるパーマネントさんありがとうございます。ありがとうございます。はい、うん、でお便り読んでいきましょう。こんにちは。こんにちは、もうすぐクリスマスですね。あーそんな時期ですね。はい、お二人は子供の頃サンタクロースを信じていましたか、うん、はい、どんなプレゼントをお願いしていましたかというお便りでございます。なるほど、信じてた。僕は早かったですね、気づくのが。そう、いくつあの僕はもう小学校入る前ぐらいにはもうサンタさんはあのご両親がプレゼントくれてるっていうのは夢ないなお前。違う、なんか多分何そのクリスマスの日にイベントの感じでこう、うん、お父さんがサンタクロースの格好をして家とか全部つけて来てくれたんだけど、はいはいはい、ですぐお父さんって分かっちゃうわけじゃないですか。子供ながらに、まあね、あその コスプレというか普通にイベントみたいな、なんか6歳ぐらいの子が見てもお父さんじゃねってまずなるわけですよ。だからそのイベントのおかげ、まあね、まあそういうねイベントしてくれるの嬉しかったけど、うん、あれサンタさんって本当にいるもんじゃないのみたいな、お父さんがやってるけどみたいな。あでも ね、お父さんはファントだよとかやってるけど、うん、あれおかしいぞからあれやっぱりっていう、はいはい、分かっちゃったみたいな感じですかね。なるほどね。え信じてました。いや未だにおるやろサンタさん。いやその なんて言うんだろう、その何サンタという概念の話をしてるとか、うん、そのもうあのしいやいやいや、だってもうそろそろソリで飛んでくるやんか日本にも。いい子にしてたらプレゼントくれるやん。どうしたの、なんか女子人気が欲しい。出たブリッコター君。ブリッコター君。いやいやほんまに言うと多分俺小5くらいまで信じてたと思う。あでも結構長く、マジでマジで、あでも普通そのぐらいですよね多分。そんな小学校、まあ、高学年とかぐらいのなんすか、外野から違う違うみたいなことなんすか。ちょっと長い方かな多分。長い方かもしれない。いやこのなんかブーブーって、ブーイングなのか山口が泣き出したのかどっちですか。山口は泣き出してないだろ。あとはあのコンクリート締め固める時のバイブの音か。いやいいよそのなんかあの分かる人が少ないのよ。のいいのよコアに向けてのあれで。コアファンにね、あれ土木現場の土木現場の。じゃあプレゼントは、プレゼントは、うん、僕はねだってたのは僕はあのゲーム、やっぱりゲームで、ね、あまあ、けどゲームは多いよな。でも僕野球やってたからグローブとか、あまあまあまあ野球用品かゲームか、うん、はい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 。だら僕らの時なんかポケモンがまあ流行ってた、まあ、同世代だよね、ポケモンが流行って、うん、でポケモンって昔のゲームボーイだと、そうね、暗いとこだとできないんですよ。あだからクリスマスプレゼント、誕生日と別でクリスマスプレゼントで、うん、暗いとこでもできるライトを取り付けられるアタッチメントであったな、アタッチメントでみたいな、そういうのを頼んだりとか、はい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 、そっか、そういうことしてました。何プレゼントもらってましたか。ね、いや覚えてるのではあのミニ四駆のコース、ありましたね。ミニ四駆も僕らの世代ですもんね。そうそう、小3くらいに
カーテン開けて夜空に向かって、はい、あのミニ四駆のコースくださいって言ってたの覚えてる。出たブリッコターク。いやそれくらいまあピュアですよね。やっぱまあまあピュアなのは今も変わらずですよ、うん、そうそうそうピュアやから。まだサンタさんおるし、あんまりピュアやからって言わない方がいいと思うけど人に言われてでそのままで止めといた方がいい。トナカイのソリに乗ってくんだよな。トナカイのソリってなんだよ。トナカイが引いたソリ、ね、いいやんかその辺は。トナカイのソリはトナカイ柄のソリでしょ。いいからその辺は。ちょっとはしょったんや。というわけでね、くるくるパーマネントさんに、ね、答えは僕らはね、サンタを信じたのは、6歳までと小5。小5。で、もらったもんはゲームと野球道具と、ミニ四駆のコースを、カーテン開けて夜空に願ってました。かわいい。かわいい子供だよ、本当に。で、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、では続きましてですけども。本日のメイン工事は、地方営業のトーク。というわけで、はい。はい、お願いいたします。営業トークということで、はい、営業はね芸人になりますと結構行ったりとかしますからね。そうですね、我々もスーザフォン持ってるんで、まあ、結構多いかなと。兄さんたちはもうスーザフォン。いいよ、スーザフォン兄さんたちはザフォン兄さんでいい。ザフォン兄さん、ザフォン兄さん、ザフォン兄さんたちはやっぱり営業向きですもんね。あの楽器自体がそういう、うん、なんか盛り上がりやすいじゃないですか。そうね、っていうのもありますもんね、うん。僕らとかも意外とうちの相方がボイスパーカッションをやったりとかするので。そうかそうか、そういうのある特技でね。とかやっぱり特技とかね、ジト風兄さんはないよ。なんかポト風みたいな。ザフォンとジト風兄さんね。ザフォンとジト風なんか料理でありそうだもんね。いいですよ、そんなことを。巻いてじゃないんだよ。遠回りしたの。何ってね。というわけで営業トークということで、はい、結構いろんなとこ行きましたよね。まあ、けど関東が多いか。まあまあ関東から出ることってなかなか、もうそれこそ栃木、ほど売れないと。まあね、栃木、はい、千葉くらいかな。あとほんま行ってないか。まあ東京もあるけど。はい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 。そうね。まあ都内とかもね結構営業で、お祭りの営業だったりとかね、いろいろありますけども。まあ何かしらこうちょっと変なとこでやるよな、大体。まあ、変なとこって言うと、まともなとこもありますけど、ああやっぱりちょっと変だなって思うとこはありますよね。ああ、僕税理士さんに囲まれて税理士さんの忘年会に呼ばれて、すっごい お堅い人たちに囲まれて、その熱海の旅館で。わ、マジ。はい、でもうなんかそのあれなんですよ、普通に舞台じゃなくて、うん、あの花瓶とか置く床の間っていうの、あそこに床の間みたいなところに立たされて漫才を始めるみたいな。そう、ちょっと一段上がってるけど掛け軸とかかかってるようなとこ。そんなところあそこって上がっていいのかな。ダメでしょ、上がるとこじゃない。ダメなとこじゃないかなと思いながらも、はいはいはい、そこで漫才したりとかして、はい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 、だから税理士さんだからちょっとなんか、うん、税理ボケみたいなの入れなきゃいけないのかなとかさ、あるじゃないですか。あ、ちょっと頭いいような。そうですね、金の計算的な。まあただただボイスパーカッションして終わりましたけど。きついな。でも実はそのゼリーさんたちがその漫才協会のゼリーを担当してくれてるところだったので、あの、うん、お盆こぼん師匠がとかなんかそういうね、なんか、うん、ゼリーの面でなんかいろいろ絡んでるみたいな、そういうボケを入れたりとかね、はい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 、してなんかまあ盛り上がってくれたので、それは良かったなと思いましたけど。どこ、なんか変なとこってどこですか。変なとこって、まあ、けどありきたりなんやけど、はいはい、あの温泉。あ、温泉ね。温泉のこう何、この大広間でなんか温泉施設みたいな、ね、そうそうそう、スーパー銭湯の大広間で一段上がった舞台があってみたいな。まあまあありますよね、はい、なんか普段カラオケとか歌えるようなとか、時代劇の、ね、演劇をやったりとかのはい、喜劇なんかね、あのなんとか旅芸、旅一座じゃないです旅一座みたいなね、旅一座みたいな、そういう人たちがやるようなところで、はいはい、やってる。あの営業に、あのそう純烈、そうそう、だからその温泉も純烈さんが来てるようなところだった。言おうと思ったらあのボスが先に言うっていう。ごめん、旅一座思い出すだけで純烈さんが
先拾われる。まあまあそういうところ。まあまあけどそういうところでやってて、はいはい、それも探してきたのはジモティで募集してて。ジモティじゃん。サイトで。こういうところでしませんかみたいな。まあ所属してる期間もありますし、フリーの期間とか、ね。フリーの期間、フリーの期間で自分で探してて営業取ってきてたまたま見つけたの。ジモティでそんなの。ジモティでやってて。そう、それこそ募集してる人たちが、まあ、旅一座じゃないけど、はい、あ、そういうなんかそのなんか日本舞踊をしてる人だったり、土壌すくいの芸をしてる人。土壌すくいの芸なんだ。芸なんていうの、なんか宴会芸なイメージですけど、土壌すくいちゃんと伝統芸能みたいな、伝統芸能でやってる、そう、そういうのの呼ばれて行ったら、はい、日本舞踊と土壌すくいの間でスーザホン漫才やってたなんだろう、その逆に見てみたいですけどね。いやけど盛り上がってます。こうなんか待った後にスーザホンでプップップップ吹いて最終的に土壌すくいしちゃう。なんかお家みたいになってますけどね。土壌すくいね。でもなんかそういう温泉施設僕もやったことありますけど、お子さんとかもね温泉施設たくさん、ね、通だとかあるんで、うん、すっごい走り回るじゃないですか、やっぱ大広間になると。そうね、僕ら漫才中に5回ぐらい横切られました、うん、舞台上上がってきてはいね楽しいねって言いながら漫才してそれこそその温泉施設やけど、はい、日本舞踊の人たちになんていうの掛け声みたいなのを言うから、掛け声じゃないけど、はい、声援送ってく来てたんよ。千円をね、そう、純烈の純烈ではないですけど、その時は純烈さんいなかったですけど、はい、日本舞踊の人たちになんかかっこいいよみたいなことを、あ、そんななんかボディービル選手権みたいなこと言うんですよね。あったあったあった、お腹がシックスパックがチョコの板みたいだよみたいなやつですよね。だからちょっと違うな、なんでわかんないいやだから日本舞踊でそういうことをやってたって、ね、まあまあやってたんやけど、いい、俺らもう2人でパーって出てったらかっこいいよって来たから、どうもありがとうございますって何照れてるの言ってくれんねやと思って、俺らにもはぁボスからはぁっていうカンペが出てますよまあけどギャラが特殊やったりすんのよな。まあまあギャランティーの話はね、いろいろ、まあまあちょっとやらしいな、ね、うん、そのけどやっぱそのやらしい話、お金以外とか、まあお金で言うとあれやけど、お金っていう、それこそ温泉施設でやらせていただいた時は、うん、お風呂をそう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 無料で入ってくださいとか、お風呂とあとご飯、そうご飯ね、定食一つ無料ですよみたいな、はい、すっげえありがたいなと、で、まあまあまあ交通費ぐらいいただければね、それでも嬉しいですからね。そうそうそう、僕初めて相方と裸の付き合いしたかな。あんまりそのお風呂に一緒に入ったかなでいいんじゃない、なんか裸の付き合いっていうとなんかね、いやけどお風呂入ったら裸の付き合いって言うけど、うん、なんだろうな、そのあなたにはゲイ疑惑がねえよバカやと、ね、そもそもなんで相方に行かなあかんのあったとしてもモテそうじゃないですか相方さんは、ハムさんモテそうでしょ。行かないよ、俺だってタイプあるから。のゲイの、ゲイのゲイやったとしてもゲイやったとしたらね、あ、まあまあそういうのがあるってことですね、うん、そうね、まあまあ営業他にもね、だからこの前それこそね、あ、ユージコイさんとね行かせていただいて、帝京大学の宇都宮キャンパスさんかな、あ、まあ大学の、大学のなんてあれじゃないですか、よく、うん、運営委員の方が、はいはいはい、すごいビシビシその、あ、近づかないセキュリティみたいなことやってくれたり、それほんまに俺初めてやったからびっくりしたんが、ちょっとトイレ行きますって言ったら、入り口からずっとついてきて、トイレの入り口でこうなんか棒立ちで待ってて、おし、だからセキュリティってことですね、お手洗いして出てきたら、あ、ずっと待ってるんですねみたいな感じでやってたから、あれでも、うん、なんかその、いや、やってくれるの嬉しいじゃないですか、うん、でも本人たち絶対楽しんでません、あれ、どうなん、スーパースーザホンマシーさん入りますみたいな、絶対あれ楽しんでると思うんですよ、上の子たち、SP みたいなね、はいはいはい、そしたら拓郎さんがトイレ行った時、兵できねえなって言って、ずっと言って、兵できねえな、兵できねえなって言って、兵し、まあ、トイレだから兵していいと思う、いいんやけど音が漏れるから兵できねえな、恥ずかしいなって田村さん恥ずかしいですもんねじゃあ、ほんでなんかその、はいはいはい、牛児子さんと行く時があったから、はいはい、その東京からね一緒に行くかなと思ってたよ、はい、あ、まあまあなんかね、単独ライブの時は一緒にバスで行ったりとかしましたよね、前乗りしてたみたいで、あ、前日に栃木でやってたんかな、はいはいはい、けど俺ら2回くらいドッキリかけられてるやん、あ、そうですね、もういや2回どころではないんですか、前ないんやけど社長とかにも口も入れたら、いろいろ入れたらねはい、はい、そしたら宇都宮行ったら俺何かあるんじゃないかなってちょっとよぎったんやけど、営業って言いながら実は営業ねえみたいな、じゃない、まあ営業じゃないにしろ
その脅かしてくるみたいな、はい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 、駅ついて改札の向こうで拓郎さん、あのカオルさんか、カオルさんが、はい、スーザホン様っていうプラカード持って待っててくれたっていう。いや、おはようございます。おはようございます。あ、おはようございます。そうそう、撮っちゃう。その、あの、コーディネーターさんみたいなことする。そうそうそう。イベンター。コーディネーターさん。イベンターね。あの、海外旅行かコーディネーターさん、ね。そうそうそう。空港でこう待ってるみたいなやつですね。あの、先輩やけど、ちょっと可愛い人やなと思って。いや、だからそういうボケとしてね。ボケとしてね。まあ、笑いますよね。そうそう、ありがたいなと思って。いや、でもいいですよね。羨ましいですよ、ね、そんな。まあ、けど今後もね、あの、コロナが解けて、いろいろ増えてったらいいかなと思いますよね。ですね。まあ、それこそね、芸人なんかは営業行ってなんぼみたいなとこもありますからね。いや、で、まあ、これを聞いてる企業の方々、営業ください。いや普通にただただなんか普通の声で宣伝してます。はい、ぜひぜひ、あの、ぜひぜひ、そのさ、俺の口癖ぜひぜひよく言うよねの話の後に言ったからってそんな笑わなくていいんだよ、恥ずかしい。ぜひぜひ、あの、ぜひね、はい、あ、ぜひだった。僕らね、デューズの方に、はい、ね、お問い合わせいただければ、はい、あの、スーパースーザホーマシーン、そしてバジ豆腐もでいけますんで、はい、ぜひぜひ、あと銀南桜、ぜひ、銀南桜もぜひ、プレ小屋でいけば、プレ小屋で何するんすか。いいさ、トートークライブとかでも全然いいですけど、即興漫才とかするんですか。きつだ、僕あれっすか、人間スーザホンとしてブリッコしてさ、それをブリッコを突っ込むの。もうボケだと思われて、怖いな。はい、というわけでですね、今回も、はい、聞いていただいてありがとうございます。いいね、チャンネル登録、コメントで話してほしいテーマや相談事もお待ちしております。はい、山口考案サプライズデートの参加者も募集しています。これ来てんの？え、来てんのこれ。それはなんかまた言っちゃうとさ。ああ、そうなんや。なんか何しょ、匂わせ、匂わせ、匂わせ、ゼロじゃないっていうことを匂わせ、男の人一人から来てるとだけ言っときます。あら、あら、あれちょっと待って、山口も芸疑惑。いや、でもまあまあ他にも来てるかもよっていうのね。じゃあ皆さん期待、皆さん急がないとね、え、ね、山口取られちゃうよって、取られちゃうよと、山口が飼いならされちゃいますよね。なんで俺飼い女王様みたいな。あとね、モッスンの方もね、はい、彼女募集も行っておりますので、彼女募集、まあ、デート、デートですよね。モッスンとデートしたい方もね、ぜひぜひ募集してますんで、はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、工事現場のプレハブ小屋、かかかかかっこかり、すすすすす、スーパースーザホンマシーンのター君と、ババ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 バジ豆腐の山口でした。それでは皆様、本日もご安全に。